出会いは偶然、別れは必然よ。出会った時はこれって運命かもって思うのに、どうして別れが来るんだろう。出会いってさ、奇跡みたいな偶然で起きるのよ。あの時、あの場所にいたからこそ、あんたは誰かとつながれたの。でもね、別れは必然。必要だから終わりが来るのよ。人は成長するたびに、付き合う人も変わっていく。執着してもしがみついても、去る人は去るわ。それは、あんたが次のステージに行くサインなの。別れを悲しむより、ありがとう、もう学び終わったのねって、笑顔で送り出しなさい。そうすれば、また次の偶然が、あんたの人生を面白くしてくれるんだから。別れはやっぱり寂しいな。次の偶然なんて、本当に来るのかな。来るに決まってるでしょう。あんたが信じて歩き出せば、人生は勝手に面白くなるのよ。